正直2025年のうちにあれを捨ててない人やばいです。多くの人が初詣に行けば大丈夫と勘違いしていますが、悪い気を溜め込んだまま神様にお願いしても実は全部弾かれちゃうんです。私が鑑定で必ず伝えている今すぐ捨てるべきものはこの3つ。1つ目はスマホの不要なスクショ、2つ目は3年以上着ていない下着、そして3つ目は意外かもしれませんが冷蔵庫の中の賞味期限切れの調味料です。特に3つ目は金運を吸い取るので即処分してください。代わりに新調すると運気が上がるアイテムはプロフのノートにまとめました。大掃除の後に見返せるよう今のうちに保存しておいて